ゴールデンボイジム代表の金子です。今日はですね、ボクシング漫画の必殺技第18弾ということで、伝説的ボクシング漫画明日のジョーの主人公矢吹城の必殺技として非常にこう有名なクロスカウンターですね、これを解説そして実演したいと思います。今日はですね、うちのジムの、選手のアシスタントとして手伝ってもらおうと思います。よろしくお願いします。お願いします。はい、それじゃあですね、早速解説に移ります。クロスカウンターはですね、はい、構えて相手がこう、繰り出してきた、左ジャブに対してミニストレートはこう交差する形で、打ち込まれる、まあ、そういうカウンターなんですね。明日のジョーにおいてはですね、なんか相手のパンチが当たってる状態、自分も当たってこうね、お互いにダメージを受けてるような風に描かれてはいるんですが、あれはあんまりないですね。まあ非常に稀なこととしてあるんですが、そもそもに自分がダメージを受ける必殺技っていうのもどうかと思うんで、ですから漫画の実演ではあるんだけども、まあなるべくそのもらわない、より実践的な、よりリアルなやり方としてちょっと解説したいなと。相手がジャブを来るのをこう距離をですね、非常にこうシビアに外して相手の距離を、しばらく読んでおいた上で、相手のそのジャブの出す時の癖っていうのがありますね。人によってはこう引いちゃったりとか、またはこうワンツーった後は必ずとか、コンビネーションの後は必ずジャブがつながるとかですね、それがしばらくするとダブルとかではなくて単発になってきた時とか狙い目だったりするんです。そういう地合いといいますかね、タイミングっていうものをこう測っておいて、相手のジャブに合わせてこう打ち込むっていうことになるんですが、実はですね、近年のボクシングでは、なかなかこのクロスカウンターっていうのはですね、使いにくくなっていると言われます。まあ、非常にその高速化している、近代ボクシングではですね、そのクラシカルなテクニックと、まあでも結構使うと思うんですけどね、でも使いにくくなっているのは事実らしいですね。ですからある程度そうですね、下準備としてちょっとこれはですね、ノウハウかな、ちょっとしたそのポイントもあります。ちょっと来てください。相手に対してですね、ストレートをですね、普通の角だとこうストレートをこう打ちますよね。でそれをよりインサイドからストレートを通します。相手に対してこう打ち込むのではなくて、よりインサイドを意識して、例えばですね、こういう、はい、ちょっと見てて、こう、より内側を意識して、こう、もちろんその時に打たれたらたまったもんじゃないですから、十分距離的なものを締めると、こう、鋭く速く戻して、相手にインサイドからのミニストレートを意識させます。で、その上で、相手がインサイドのストレートを意識すると、こうややですね、閉じた状態からジャブを打つようになります。でそれに対して、こう外から、インサイドを2つ見せパンチとして打ち込む、こうしばらくやって、また打ち込む、そして次の瞬間、上からかぶせる、まあ、こういう打ち方があります。はい、まあ、こういうふうにですね、組み立てといいますか、ある意味、その下準備を良い周到にですね、しておいて打ち込む。はい、もう一つ、相手が全部、ある程度、こう、左が疲れて、鈍ってきた序盤から中盤、終盤にかけて、こうだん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 ジャブというのはスピードを鈍らせる傾向はありますね。そういった場合にこう相手が伸びてきたと、そしたら自分がこう腕を伸ばしていく際に、この前腕部、この部分ですね、この部分をここに当てる、あえて当てていく、はい出して、当てていく、はい出して、当てて、この前腕部を当てることで、相手のパンチを打ち落としながらそのまま当てた、ごめん。はい、ちょっとやってみます。じゃあ距離届かないところを確認、はいジャブって、はい、普通の高さでいっとけばいいよ、あえて打ちやすいような打ち方じゃなくて、相手を反抜けて打つようなつもりで、はいっていうふうにですね、このように前腕部で相手のパンチをここの部分をあえて当ててそのままねじ込む感じですね。はい、まあ、そういうふうにかぶせて打つ、まあ、そういう打ち方があります。ちょっと、さっきの最初のやつを いきますよ。でインサイドを意識させてアウトサイドからかぶせる、もう一回いきます。
ませんはい、はい、なんか言いますよ、はい、インサイド、インサイド、はい、そして、前腕部を当ててかぶせるやり方、これ距離がね、危ないからね、伸ばして、はい、当たらないで、うん、そうやね、いきますよ、はははは、で普通に相手の軌道を邪魔するようなつもりで出さないと、いきますよ、はい、っていう感じですね。まあ、これ、今わざと距離外してますけど、一歩踏み込んだ状態で、いやいや距離を詰めた状態で打つとまともに当たるということなんですね。はい、はい、まあこういうところで今日はですね、そのわずか2種類ではありますけど、いやいや実践的なですね、やり方を2種類解説させていただきました。以上です。